2週間後、アメリカ軍はダッハウの強制収容所を解放しました。ここはブーヘンバルトと同じように政治犯や戦争捕虜を集めた強制収容所で、アウシュビッツのような絶滅収容所ではありませんでしたが、犠牲者の数は膨大でした。アメリカ軍の一員としてダッハウに入ったユダヤ教の聖職者アイク・ホーンは、安息日の礼拝を執り行い、死者に祈りを捧げました。エル・モレ・ラハミン、ショーヘン・バムロミン、ハムセ・ムヌーホー・ナフォーノ・タハス・カンフェ・ハシキノ。A day of celebration shall this be for you, a day when every man shall return to his family and to his rightful place in society. Today I come to you in a dual capacity, as a soldier in the American Army and as a representative of the Jewish community of America. As an American soldier, I say to you,that we are proud, very proud, to be here, to know that we have had a share in the destruction of the most cruel tyranny of all time. 礼拝の終わりに、ハンガリー系ユダヤ人の女性たちが、アイク・ホーンから教わったばかりの歌を披露しました。マーサ・ゲルホーンはこう記しています。連合軍がダッハウの収容所の扉を開くのに12年もかかってしまった。こんなことは二度と起こってはならない。このような残虐行為を再び許してしまったら、私たちには平和を求める権利すらなくなってしまうだろう。1945年4月末、エルベ川を望むドイツの町トルガウで、ついにアメリカ軍とソ連軍が合流しました。2日後、報道陣のためにもう一度出会いのシーンが再現されました。ベルリンまであと110キロ余りに迫っていました。ヤンク氏の記者はその様子をこう伝えています。ソ連軍の少佐が乾杯の温度で奇声を上げた。今日は我々にとって人生最高の日である。たった今我々は偉大なる友人に出会った。もはや敵もこれまでだ。素晴らしき我らが祖国ソビエトとアメリカ万歳。連合軍は戦後ドイツを4カ国の占領下に置くことで合意していました。ベルリンはソビエトの占領区内に位置していたため、首都攻略はソ連軍に任されることになりましたが、アメリカのパットン将軍とイギリスのモントゴメリー元帥は猛反発しました。しかし兵士たちの気持ちは違っていたようです。ソビエトにベルリンを占領させればいいじゃないか。そうすればナチスを壊滅させる仕事はソビエトが引き受けてくれるさ。4月30日、ヒトラーは自殺しました。ベルリンの戦いでソ連軍は20万人とも言われる戦死者を出しています。バージニア・アーウィンは西側の特派員として最初に市内に入りました。ソ連軍は喜びのあまり大騒ぎしていた。彼らはとうとうベルリンの地に立った。レニングラード、スターリングラード、モスクワでの恨みをついに晴らす時がやってきたのだ。ソビエト国内で人々が飢えているにもかかわらず、スターリンは政治的な配慮からベルリン市民に食料を供給していました。しかしその一方で、ベルリンの女性の多くがソ連軍兵士によって暴行を受けました。乱暴を働くソ連兵がいる一方で、住民に対して親しげに振る舞う兵士もいる。彼らはまるで作物の一部だけに被害を及ぼすあられのような存在だ。ヨーロッパの人々の苦難の日々は終わりました。1945年5月8日、
トルーマン大統領はヨーロッパでの勝利を宣言しました。The Allied armies, through sacrifice and devotion, have wrung from Germany a final and unconditional surrender. The Western world has been freed of the evil forces which for 5 years and longer have imprisoned the bodies and broken the lives of millions upon millions of freeborn men. オハイオ州クリーブランドに住むイーディス・ソーコルは恋人への手紙にこう綴っています。今日はヨーロッパでの勝利の日。いつもと変わりなくお決まりの仕事を終え、いつものようにこうして手紙を書いている。今こそあなたにお祝いのキスを送るわ。あなたは私の宝物よ。ニューヨークに住むエドナ・グラッドストーンの手紙です。あなたが帰ってくることが分かっているなら、私は何週間でも何ヶ月でも待つわ。あなたを心から愛しているの。第三軍のビル・プレストン中尉はドイツに駐留していました。ロンドンでは盛大なお祝いが行われていると聞いたが、前線の部隊に祝賀ムードはない。みんな疲れているんだろう。あるいは故郷のことや死んでいった戦友たちのことで頭がいっぱいなのかもしれない。手紙の中で不安を訴える女性もいました。帰りを心待ちにしているけれど、あなたが太平洋戦線に送られるのではないかと心配です。ヨーロッパでの犠牲者は3000万人、うち3分の2は一般市民でした。そして戦争を生き抜いた人々も別人のようになっていました。私たちは戦争前の人間には戻れない。私の心に残るのはおそらく普通の人々が見せた勇気だろう。パイロットのクエンティン・アーネーソンはこう語っています。戦って敵を殺したのは、それが任務だったからだけでなく、この恐怖の向こうにきっと幸せがあると信じていたからだ。息子たちを同じ目に遭わせないために俺は命を懸けてきた。アメリカのある兵士の言葉です。僕は帰還の途に就いた。だがそれは輝かしいゴールとはなり得ない。アメリカの兵士たちが異国で自由のために血を流し続ける限りは。